はい、速稼塾の僕です。今回ね、こういったちょっと意味深な袋がありますね。じゃーんと隠居速稼塾って書いてますけども、これ何かというと、実はこれも持ってる人少ないだろうなと思うんですけども、マニアックな私はこれをね、普段トレーニングに使ってるんですよ。お、大きいでしょ。三節棍ですね。全体が入るのにこんなにカメラから2メートル離れないといけなくなっちゃった。こんな感じですね。 Z の形で組んで防御となります。で、上段受けね、こうやって受けたりこうやって受けたりすると思うんですけども、こうやってね、広く受ける場合はかなりね、腕の力がないと支えられないんで、私の振りはクロスで受けようかなと思いますね。クロスで受けて、こっちで防御、こっちで防御で、背中に回ったら、これはね、大振りの構えなんですよね。ちょっとここではできないですけども、ここからあの大車輪が入ります。これブルンと回して2メートル先の自分の間合いを広げるわけですよね。2メートル先、向こうから攻撃できないです。この 60×60×60 の180センチでチェーンがあるんで、2メートル先の相手にも届くんですね。で、防御が入って、こう、防御もできると。で、そのまま攻撃に回るわけですよ。これはね、三節棍自体は大した重さじゃないんですけども、これ振り回すとむちゃくちゃ遠心力で、体中の筋肉がね、ほんと張り付きますね。だから走り込んで上体を鍛えて胸も作って腕も作らないと、この三節棍の威力自体にもう振り回されてね、体が持ってかれますね。こうやって攻撃するためにこんな感じになります、本当に。ですので、映画で見てるように簡単にはいかないです、これ。いや、かなりね、体を作んないと手首も痛めますし危険です。あの、よくこういう三節棍とかヌンチャクって振り回してる時に頭に当たったりとかして痛いって怪我があるじゃないですか。あれ以前に振り回すための腕が作れないと、手首とかスナップとかひどい目に遭いますよ、これ。だから最初売れ気に、ね、買ってね、広場で振り回したんですけども、一回振り回したら痛い痛いとかになったんで、だからやっぱりね、基礎的な体を鍛える、筋肉つける、柔軟性をつける、その後でやっと武器ですわ。だからこういった武器を使える人っていうのは、もう基本的に素手でも強いですね。素手でもすごい強いかなと思いますね。いやー、三節棍お使いの方いたら、ぜひご指導お願いします。私もね、これ買って2年ほどになるんですけども、もうほんと全然ちょっとお見せできるようなことはまだできません、全然。ただ扱うのが大変だなっていうのは、実際に手にしてみてね、いろいろやってみて分かりました。ね、こうね、すごいですね、これね、すごい、はい、ということで三節棍今日も行くでございました。ありがとうございます。